こんばんは、山城と申します。スターステールの、タイトル改編のお知らせとね、タイトルがなってると思いますけど、まあ何かというとそれは大したことじゃないので、無雑でパッとね、報告させてもらいますけど、タイトル、うちの動画のタイトルをちょっとガラッと、入れ替えますっていう話でございます。なんでそんなことするんやってことなんですけど、実はうちのタイトルにちょっと致命的な問題が発見されました。何かというと、うちって基本的に、本題のタイトル書く前に連番のね、数字がザーッと振ってあります。今70番ぐらいまで来てましたけど、71か72ぐらいまでもう来てると思うんですけど、まあ結構な数になってまして、で、数字が書いてあって、で、それのシリーズの第何回って感じで、ね、アポストフィー振って第何回っていう形を取らせてもらってるんですね。で、これ自体は問題なかったんですけど、で、昔はうちのチャンネルで、一つのチャンネルでね、YouTube、郵便の雑談動画と、あと4つ目ね、この三重県北中線のやつと、一緒のチャンネルでね、このスターステールのところを使ってやってたんですけど、まあ、それぞれが独立をしましたよと、いうことでございますね。で、そんな中で分かってきたことがございます。で、今までそのスターステール総合チャンネル向けのね、動画というのは、総合的な動画というのは、星マークね、記号で星マークをつけて、それにさ、あの、杉っていう字ね、あの、木の杉っていう字の木片を取ったやつね、を、つけて、まあ、スターステールのマークとしてね、これでわかるような感じにね、うちの動画ですよってわかるような感じに、したっていたんですけど、これが問題があるぞと、いうことがわかったんですね。何かというと、どうも、メタタグっていう言葉がね、わかる方だったらもうそれでピンとくると思うんですけど、まあメタタグ、どうもこの星さんのマーク、特に一番先頭に星マークをつけたっていうのが、どうもこれがメタタグ扱いになってる疑いがあるんです。っていうのはどういうことかというと、まずメタタグっていうのは何かというと、一般的にはプログラミング用語とかで使われるやつですね。で、そのメタタグっていうのを仕込んでおくと、例えば Google の検索結果にわざと反映されないような形にする。要は、なんか都合の悪いことなんですけど、お詫び会見とかね、なんか お詫びのその広告とかをね、やらないといけない。まあ、報道関係とかでね、それが問題になることがあるんですけど、要は、で、自分たちが今までこうでしたよって報道しとったのが誤報でしたよとかっていう場合に、本当は大々的にいろいろと伝えないといけないんですけど、まあ、そんなミスをしたっていうのがね、バレると、ね、信用につながるじゃないですか。ですから、インターネットで開示するときには、本当に、文字で検索してそのお詫びの報道とかっていうふうなことを入れても、一切出てこない。っていうようなことをすることができるんです。それが、メタになる。メタできる、タグを入れるっていうので、メタタグっていうんですよね。で、どうしたらこの星マークを付け取ったのが、これがどうも良くなかったみたいで、っていうのは、Google の検索とか、まあ要は、YouTube なんで Google 検索とかにもいろいろと反映がされやすいようになってるはずなんですけど、今までずっとね、この星マークを付け取ったやつ、まあなかなか再生数が伸びない。ね、伸びたやつで、3000ぐらいね、行かせてもらったやつもあるんですよ。本当ありがたい、ところなんですけど、意外と付けない動画の方の何がいって上がるんですよね。で、それこそその4つ目と YouTube 分けたじゃないですか。そうすると4つ目と YouTube の方は、Google の検索結果に結構反映がされやすくなってるんですよ。で、あれと思ってね、調べてみて、この星さんっていうので、検索データとか入れたらどうなるかっていうのはね、ちょっと動きを見てみたら、これね、星マークを入れても、一切検索から除外されちゃうんですよね。どうも特殊記号、星だけじゃなくてどうも特殊記号がダメみたいで、どうも3の、後ろについてるね、尻尾みたいになってるやつは、あれは漢字扱いなんで、どうも検索結果の反映に、一応、それは反映されるみたいなんですけど、ということで、うちの動画を、ですからピンポイントで検索をかけたとしても、なかなか検索に基本的に反映がされてないということが分かりました。で、それを対策するために、今まで星3点つけていたのを、アルファベットで ST とつけるような形で、させてもらいます。で、他のね、チャンネルちょっといろいろとまた、
いじくって作ったオーディナリージャパンとか、いわゆる海外向けの発信チャンネルとか、そういったやつは OJ ってつけたりとかっていうような感じで、それぞれ、ね分けてね、つけていこうということで。で、あの記号をなくすことによって、これで結構 YouTube および Google 関連の検索結果で、これあの他の Beam とかでもどうもダメみたいなんで、これでなんとか、反映がされるようになって、アクセス数増えないかなっていう、ことを考えてます。結構ね、あのリマインダー登録をしていただいてない方でも、あれ、あの、アップロードいつの間に開けとったんってね、言われることあったんで、まあ、それはね、あの登録者数が少ない、チャンネルの宿命でもあるところなんですけど、で、どうも原因を調べとったら、そういうのも一つあるみたいなんで、順次ね、ちょっと600本ぐらい動画があるんで、一気に帰れないんで、ちょっと、ぼちぼちと、ね、順を追いながら、書いていくと思いますけど、そんな感じで、ちょっとずつね、これ、あと、あの、古い、あの、4つ目の動画も、昔は4つ目ってなる前に、4チューブみたいな感じにしてあったり、あとは、4411とかっていうね、一番初期の動画の時はね、4で、4で、4で、オア1で、4回1、4回1で、4回1っていうのでね、4回1のネタっていうので、やってた時期もあるんですけど、まあ、そのあたりとかもね、ちょっとね、いじくって、検索とかしやすいようにね、していこうかなと。思いますよという、ご報告でございました。以上でございます。そんな感じでね、より見やすい、チャンネルをね、一応目指しておりますので、よろしければこの後もともね、チャンネル登録とかね、いただければ、ありがたいなと。よかったらリマインダー登録までしていただけると嬉しいな、なんて思いながら、とりあえずこの動画締めさせていただきたいので、今から頑張ってガタガタガタと、タイトル書いていこうと思います。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。